今週の負けです。今週の負けはコロンさん、男性40代、千葉県。お問い合わせは、次回の東京五輪の猛暑対策に、開始時間を早めるサマータイムなどを導入するなどの意見があります。前回の東京五輪に倣って秋の10月に開催すれば、そんなことをせずに全てが解決するはずですが、なぜそのような提案がされないのでしょうか。まあ、放送利権を優先して選手や観客、スタッフなどの命の危険にさらす流れが理解できません。まあ、私も全く同感ですね。本来、日本の一番いい気候のですね、10月11月のですね時期、まあ、ここに、開催するべきなんですけれども、まあ、このコロンさんご指摘のように、まあ、要するに IOC がですねオリンピックをやる際の一番大きなもう財源になっているのが放送権料ですよね。でその分のことを考えると一番、この世界の需要の大きいのは、まあ、アメリカということで、アメリカの、まあ、秋には何か他の、そのプロスポーツの、さまざまな行事があるということで、何かこの夏のこの時間でないとそれだけの視聴率を稼いでやることはできないんだということになったのかどうか知りませんけれども、どうやらそういうことらしいんですけれどもね。でおっしゃるようにこれでは全く意味がないですよね。でむしろだから、ここはですね、今回東京で、猛暑対策でサマータイムなど言ってますけれども、まあ、とにかく事故のないように私はしてもらいたいと思いますけれども、多分来年の東京五輪でもですね大変な、暑さになると思います。事故のないことを祈りつつですね、まあ、今回のことを教訓にしてですね、もう少し一番アスリートがですね、気持ちのいい季節に、自分たちの全力を出し切れる、まあ、そういうやっぱり設定をしてもらいたいと思っています。まあ、おっしゃる通りだと思います。ありがとうございました。